こんにちは、空気の洗車屋さん FC 東京練馬東大泉店の吉田と申します。本日は、施工の様子を動画でご紹介したいと思います。今日お邪魔してますのは、業務提携いただいております、東京三鷹市にあります、車内の洗車屋さん様です。こちらは、車内クリーニングの専門店になっております。非常にYouTube などでも人気の店舗となっております。こちらのお店で今日はこちらの BMW M5 を、施工していきたいと思います。それでは早速施工の方に入っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。エアコンの洗浄の方が終わりました。はい、こちらがですね、洗浄で出た汚れになります。こちらがですね、汚れのバケツですね。そんなにひどい色は出なかったんですけど、それでもこれだけしっかり出ましたんで、いろんなカビや菌とかも取れたと思います。で、最終的にはここまで透明になるまで吸い出ますので、もうピカピカな状態になっています。これでこれからも快適に乗っていただけることと思います。以上です。ありがとうございます。東京、埼玉中心にですね、千葉とか神奈川も東京寄りの方でしたら伺います。特に出張費用もかかりませんので、ぜひぜひお気軽にご依頼ください。よろしくお願いいたします。